白熱映像翻訳。はい、こんにちは。今日はモンスターズインクですね、ちょっとですね、DVD についてる字幕をちょっと持ってきました。で、それを見ながらそのシーンのことをいろいろ考えながらですね、あれこんな風に、字幕やってみるとひょっとしたら面白いかもしれないっていうのをですね、ちょっと一緒みんなと一緒にやってみたいと思いますね。じゃあまず最初に、DVD のバージョン、字幕見てみましょうかね。こちらです。What was that? I have no idea, but it'd be really great if it didn't do it again. はい、今の皆さん覚えてます？これ主人公はサリーというですね、モンスターズインクっていうこう会社に、勤めている社員ですね、その会社っていうのはどういうことをやってるかというと、子供を怖がらせて、その怖がる悲鳴からエネルギーをこう抜き取ってですね、こう電力にしているというですね、エネルギー源にしているという、そういう会社なんですよ。で、電力として売ってると、そういう会社ですね。で、その中でそこにこう、このシーンで、実はですね、小さな女の子出てくるんですよ。ブーっていう女の子なんですけど、その女の子が初めてそのモンスターズインクの世界にですね、なんでか知らない、こうひょんなことからやってきてしまって、で、そこでサリーと、それからもう一人、サリーの相棒ですよね。マネージャーみたいな、こう、存在なんですけど、マイク。マイクを怖がらせるわけですよ。ここでもですね、ブーは泣き叫ぶわけですよ。で、そうすると、こう、ガタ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 、こう、部屋は振動し、それからこう、電球とかもですね、チカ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 して、非常にこう、ちょっとですね、ちょっとしたこう、災害化みたいな状況になるんですけれども、そのすぐ後に、ちょっとしたきっかけでブーの機嫌が治るんですよ。で、このセリフの直前で、ブーがね、初めてこの映画で笑うんですね。そうすると、何が起こるかというと、なるべくこう使わないようにということで、暗めにこう、落としてる照明が、全部がですね、こう、ビルのこう、照明とかが全部バーッとついてしまうんですよ。その直後に、サリーが、What was that? っていうわけですよ。何だったんだ、あれはっていうセリフですよね。で、その後に、マイクが、I have no idea.っていうわけですよ。いや、全然見当もつかないんだけど。But it would be really great if it didn't do it again. これが続きのセリフ。で、でも、あいつが二度とこんなことをしないでいてくれたらすごく嬉しいんだけどね。っていうのが、そのセリフの意味ですよね。普通だったら C って言いますよね。女の子なんでね。C って言うんだけど、It っていうのがこのモンスターの恐怖というのがね、よく現れてるなと。物扱いしてるというね。その、面白いところは置いといて、字幕を見てみると、What was that? なんだ。I have no idea, but it would be really great. わからないけど、まずいぞ。If it didn't do it again.静かにさせろっていうところですね。で、これをちょっとね、こういう感じで変えてみました。見てみましょう。What was that? I have no idea, but it'd be really great if it didn't do it again. はい。どうですか？ちょっと違ってましたね。そう変えたんですけど、What was that? 今の何？I have no idea, but it would be really great. 知らないけど、最悪だった。If it didn't do it again, 二度とごめんだ。ポイントはですね、この、ブーが笑ったことによって何が起こったかっていうことに対して、サリーが反応してるってとこなんですよ。で、どこにフォーカスしてるかというと、その、笑うことによって電気がついた。要するにパワーが、こう、いきなり、こう、なんていうんですか、溢れ返るように、こう、光を、こう、灯したっていう、そのことに対して、サリーは気づいたわけですよ。それで、What was that? って言ってるわけです。あれは何だって言ってる。で、元の字幕に比べて、その、今の何っていうふうに、こう、することによって、そのこと自体にフォーカスしてるというところですね。で、そこからあとは、もう、そのことに対して、マイクがコメントしてるっていうふうに、ちょっと変えてるんですよ。知らないけど、最悪だったっていうのは、今の出来事が、マイクにとっては、こう、要するに、電気がついたってことは、ほとんど、注意してないわけですよね。要するに、こう、大変な、こう、天変地異が起こったぐらいの、こう、こう、受け止め方をしているということなんですよ。で、最後に、If it didn't do it again っていうのが、二度とごめんだ。
やらないでいてくれたらすげえ嬉しいんだけどっていうのを二度とごめんだっていうふうにやってます。このストーリーでは実は子供が笑うってことがモンスターズインクにとってどんな意味を持つのかっていうのがすごく大事なんですよ。で、それが最後のクライマックスにつながるっていう要素になってます。で、そこを踏まえた字幕をここで作るっていうことが、一つ、映像翻訳者にとって大事かなと思って、まあ、今日ちょっとですね、代案っていうのを作ってみました。またね、こんなことやってほしいとか、あんなことやってほしいとか、いうご意見があったら、もやもやっと、にですね、お便りください。お待ちしてます。じゃあまた次回。